すいません、今日はですね、トシさんの誕生日ということで、最初僕が司会をいただいたときにすげえなと思ったんですよ。自分の誕生日するからみんな来てって言って来てもらうってすごいじゃないですか。だからその趣旨を聞いたんですよ、本人に。そしたらフライバーのトシさんもこっちなんやろ、こっちから出てくるの。おー、脇田さんですよね、脇田さんですよね、フライバーのトシさん。で今日はフライバーのトシさんは自分の誕生日をさらさら祝ってもらうのはどうでもいいと、皆さんに楽しんでいただければいいなっていうのは、これは本当に本当に上目であって、今日本当皆さんね、トシさんと親しい人ばっかりだと思うので、その真の真を皆さんに今日伝えたいと思います。このバースデーライブっていうのはなぜ今日行われるかっていうのは、なぜ行われるかっていうと何ヶ月か前にですね、実はトシさん精神的に、これ言っていいとか何も許可もらってないんですけど、精神的にすごいきつかったそうです。だから皆さんで音楽つながって、皆さんとつながって今日は楽しみたい、みんなと元気を上げてもらいたいということで、本当皆さん、みんなとか、僕も含めてですね、落ち込むことあるじゃないですか、飲みたい日ってあるじゃないですか、はい、その時、ミッキーズハウスでつながった人たちと集められたらいいなと思って、今日はできたそうです。楽しむ準備はできますか、楽しむ準備でやってきますか。フライボコールしましょう。フライボ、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 後ろ、フライボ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 、うるさい、拍手、フライボ、トシ、オンステージ、拍手お願いします。金屋からも宮古城からもね、もうあちこちから奥さんもにね、もうチケちゃんチケでな、チケでな、遠くあちこちから来ていただきましてありがとうございます。で何を歌おうかな。この後一応あれですね、やっぱオリジナルを有川さん足大丈夫？気をつけなきゃな。オリジナル聞いてください。リフを今日と言うてくるな。白い花が咲き乱れ、どこまでも続く峠の影に一つのない空に溶け込む水平線、美しい湖のほとりの小さな町、誰もが優しい温かな愛の街。もしもこんな街がこの世にあったなら、行ってみたい君と二人だけで、そして優しい日差しを浴びながら。
と二人だけで、そして変わらぬ愛を信じながら、いつまでもこの街守り続けよう。いずれ僕らが結婚した時は、街を作ろう、二人の街を。そして変わらぬ愛を信じながら、いつまでもその街守り続けよう。ララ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 。階段降りるところにフライボトシさん のフラッグ旗があるので、皆さんですね、名前だけでもいいので、ぜひ今日時間ある時に名前とコメント書いていただけたら嬉しいので、上はい、階段の上ですね、はい、気づいた人、あ、どうした、ちゃんと書いて、はい、名前だけでいいです、はい、あともう一個ですね、こっちに色紙がまだ用意してあるので、こちらの方も名前だけでもいいので、ぜひ書いていただきたいと思います、はい、あとドリンクをですね、頼まれて、まあ、頼まれてもうちょっと皆さん頼んでるなと思った時に、今日は55回ぐらい乾杯をしたいと思いますので、よろしくお願いします。お前汗かくんだよ。乾杯あります。はい、ご登場。うわ、マジか、すげえな、キーズハウスでいきなり歌うなんて。怖いな、怖いな、怖いな。
きやから言われへんこともあるやろう。好きやから抱かれへん時もあるやろう。なんでやねん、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 なかんでもええんやで。お前以外にこんな男の面倒見るようななんてそうはおらん。心配せんでもええ。ほかに好きなやつが越してきたら正直に言うたらええ。そいつより俺のこと好きにさせたるでいい。踊りたい泣いてとついてこい。踊りたい泣いてとついてこい。踊りたい泣いてとついてこい。いや、あと2時間くらい喋っていいときあと2時間くらい喋っていい。当て、滝のように書いてあるよ。ご当地のソフトバンクについて。いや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 、ありがとうございました。ご当地でした。だからな、ね、甘い、甘い、甘いよ、甘いよ、甘いよ、甘い。え、この後仕事しないと。紹介しないと。